今回は、北海道上川管内東神楽町東神楽森林公園パークゴルフ場を紹介。45ホールあるうち、奥側に27ホール、手前側に初心者向けの18ホールがある。しかし、手前側の18ホールも距離があるホールがあったり、鋭く曲がったホールも存在するなど、決して優しくはない。本コース紹介では、一番手前のライラックコースを除いた36ホールを紹介。一番奥にある1位コース、奥側の中央にある七かまどコース、手前側のツツジコース、そして初心者優先コースの浜那須コースの順に紹介する。1位1番、55メートル、パー4、中央付近にバンカー、グリーンにもバンカーがある。バンカーは深めであり、起伏に富んだ設計なので、気をつけて攻略したい。1位3番、56メートル、パー4、右に曲がる打ち上げのホール。コーナー付近には大きなバンカーが待っているので狙い目が狭い。2打目も、起伏に富んだ打ち上げを攻略することとなる。1位4番、42メートル、パー4、これも打ち上げであり、途中にはバンカーがある。ロブショットなど、上げ打ちで右のラフを越えてしまう手もある。1位5番、27メートル、パー3、マウンドが2つある打ち上げのパー3、グリーン手前には吸い込むような傾斜の深めのバンカーがある。しかもマウンドによってバンカーの全容が見えづらいので注意。1位7番、32メートル、パー3、深めのバンカーに注意しつつ、右に流れる傾斜を上手に利用しよう。1位8番、94メートル、パー5、60メートル付近で右に曲がり、コーナー手前にはバンカーまである起伏に富んだホールだ。ここでイーグルを奪うなら、強く、なおかつ、正確無比なショットが求められる。こちらは右コーナー付近の写真。グリーン手前も起伏に富み、油断できない。1打目でコーナーまで行けられないとイーグルは奪えない。続いて、七かまどコース。七かまど2番、56メートル、パー4、きつい打ち上げのパー4だ。起伏に富んでおり、やや左に曲がっている。右のバンカーは無視したい。純粋に、打ち上げに対抗できるぐらいのパワーが問われる。七かまど3番、43メートル、パー3、きつい打ち上げ。おまけに起伏にも富み、しっかりとしたショットができないと厳しい。七かまど4番、57メートル、パー4、30メートル付近で左に曲がる、下りのホールだ。コーナー付近に木があり、左カーブを曲がった先にバンカーが待っており、正確なショットが問われるのだ。ロブショットに自信があれば、低い木の左側を無理やり越してしまう手もある。七かまど5番、32メートル、パー3、やや右に曲がるパー3であり、ピン位置が収録日のように右にあれば、バンカー越えで攻めることになる。七かまど7番、64メートル、パー5、距離の短いパー5で、右に曲がっている。序盤の右サイドの深いラフには絶対に入れないように、1打目の置き場所に注意して、2オン1パットのイーグルを目指そう。七かまど8番、52メートル、パー4、グリーン側より撮影。左に曲がるホール。OB エリアやコーナー付近にバンカーがあり、1打目は精密なショットを打たなければならない。七かまど9番、38メートル、パー3、この写真を見る限りでは、平坦なように見えるが、実際は細かい起伏が多数あり、それらに翻弄されないようにしたい。続いて、ツツジコース。ツツジ1番、65メートル、パー4、左に下っていく、左に曲がるホール。1打目をコーナー付近までしっかりと転がしていけるかが攻略の鍵。ショートすると2打目が OB エリアや木で邪魔になってしまう。ツツジ2番、86メートル、パー5、打ち上げのパー5であり、50メートル付近右サイドにバンカーがある。打ち上げで長いので、雨の日などでは、
ライナー打ちなど空中系ショットができないと厳しい。ツツジ3番、72メートル、パー4、下りの長いパー4。グリーン手前にバンカーがあり、グリーン奥に OB がある。ある程度飛距離が出るならば、バンカーの上を走らせて1オンも可能である。ツツジ6番、45メートル、パー4、左に曲がる。打ち上げで起伏のあるパー4だ。左ラフのギリギリを狙い、少しでもピンに近づけたい。ツツジ8番、34メートル、パー3、グリーン手前で急な左傾斜があるパー3。オーバーランしないよう、絶妙な力加減で急傾斜にアタックしたい。ツツジ9番、50メートル、パー4、右に曲がって下っていく。右が OB なので注意。1打目はラフでもいいので、コーナーよりは先に転がしたい。2打目も急な下り傾斜であり、傾斜に注意した寄せを披露できないと、ここでのバーディーは難しい。最後に、ハマナスコース。初心者向けコースとなっているが、油断はできない難易度である。ハマナス4番、52メートル、パー4、右に曲がり、2本の木が待ち受ける打ち上げホール。これまた計算され尽くした位置に、木が立っており、右には深いラフもある。安定した局面にしたいなら、赤い矢印のように、木の左を行きたい。ハマナス5番、57メートル、パー4、打ち上げて、右に鋭角に曲がるという、バーディーが取りづらいホール。1打目は奥のラフでもいいので、しっかりと打ち上げること。ハマナス6番、53メートル、パー4、左傾斜と下りのパー4だ。傾斜を生かしてイーグルを奪いたいところ。しっかりとした読みで攻略したい。ハマナス8番、48メートル、パー3、グリーン手前で急な上りになり、木があるパー3。ピン位置によっては木が邪魔になるため難しい。ハマナス9番、83メートル、パー5、グリーン側から撮影。下りのホールだ。下りなので、ある程度飛距離があって、高低差の読みが完璧ならば、ワンオンしてアルバトロスも奪うことができる。最後に、春愛12のスコア。まずは、1位、七かまどコース。難関の1位8番をボギーとするも、七かまどコースはまあまあまとめた感じの27だ。そして、ツツジ、ハマナスコース。ツツジコースでは2打のバーディーやイーグルを奪え、苦戦しやすいコースだったが27打でまとめた。一方、伏兵的な難易度である、ハマナスコースでは9番を1打目が飛びすぎて、アルバトロスを狙うという戦略が崩れてしまった。しかしながら、ライラックコースを除く36ホールの組み合わせで、29、27、27、29、合計112打でフィニッシュできたのは、ここのコースマイベストを更新できたので嬉しかった。もっとも、各ホールが完璧ならば、100台内で上がる、というのも夢ではないが、それでも難しいコースだ。最後までのご視聴、誠にありがとうございました。